ということでですね、はい、今回は猫間高校のコンビが登場していただきました。うん、はい、ありがとうございます。お願いします。はい。ちなみに、カイトくんは、はい、お二人とはどの程度面識が？ほぼない。うん、ほぼない。いやいやいや、去年のね、あの、アニメフェスタで、ね、この4人で出て、僕は初めてカジさんにお会いしたのは、僕、モブの時にカジさんが主演の、うん、アニメに入った時かなって感じですね。あんまりね、がっつり一緒になったことが、実はなくて、で、それこそそのイベントの時に楽屋で結構喋って、仲良くなったかなっていう感じで。じゃああのイベントがあって結構仲が深まったっていう感じだったんですね。そうだね。それはいいこと。あのイベントのおかげさまでちょっとカジさんに心開くことができて嬉しかったです。どうした、その後キレ気味に連絡先を聞かれるっていう、ね、教えてください。もうじゃあ教えてもらっていいですか。なんで怒ってんのかな。いや結構そういうあの心一回開いたらコミュニケーション取りたがるんですよ。若いので。いやいやいや、ありがたい。石井くんとも僕はあのね、それこそアニメのその、はい、OVA の収録以来録、イベントだけだったので、そうなんです。きっかけですか。じゃあきっかけ、本当に皆さんとは配給がきっかけで初めて多分お会いしたと思うので、うんうん、確かに配給きっかけだ。僕もそうですよね。ですよね。でもなんかイベントをやった感じ、すごいいいバランスというか楽しい感じで、すげえアットホーム感ありましたね。ちょっと僕だけ年齢が上気味でしたけども。そんなことないです。僕ら結構近いですよ。そうですか。そうですよ。意外と僕だってもう今26歳ですよ。そうですか。あ、そうですか。なんで疑問形ですか。いいですかね。先輩。今年27になりますよ。27。そうですよ。だいぶ。そうか。そうなんですよ。そのね。そのね。今こうちょっとなんかスタッフさんと不思議なアイコンタクト。いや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 。その23が大きい気もしますけども。本当ですか。23歳は確かに。あれマークさんは。僕は今23です。ああ。僕。カイト君は。21でーす。一番若い。その、なんだろう、イラッとする感じは何なの。若さか、はい、若者でーす。いやー、すごい、なんか、すごい、なんだ、しっかりしてるっていうか、昔からいる人みたいなね。生意気だからかな。どっしりしてるよね。ちょっと、やっぱり、なんだろう、教育的に目上の人に対する接し方がよく分かってないっていうのが、ゆとりで育っちゃったの。世間の怖さが分かってないんです。自分で言うところすごい。ちょっとね、自分かわいそうだななんて思いつつも、まあ、そんな自分が大好きっていう。思ってたより君すごいね。ぐいぐい来るんですよ。めっちゃ面白い。